下関市消防局によりますと、今日午前2時20分ごろ、女性から助けてと119番通報があり、その後、川棚漁港から火と煙が見えるなどと通報があったということです。火事があったのは下関市豊浦町川棚の少林寺で、消防車など14台が出るなどして消火活動にあたり、火は午前5時半過ぎに消し止められました。本当怖かったです。炎がすごかったです。もうすっごい怖がってね。消防によりますと、寺に住む5人と連絡が取れておらず、これまでに焼け跡から2人の遺体が見つかっています。近所の人によりますと、寺には小学生2人も暮らしていたということです。詳しい状況は警察や消防で調べています。